あれこれ、うん、どうも山崎でございます。アッパシュです。さあもういよいよアッパレシリーズも佳境です。はい、終盤に入ってきております。はい、そしてですね、本日は電話ではないんですよ、このスタイルなんですけど。はい、いつもこのスタイルだとまあ電話なんですけど、はい、今日は電話じゃなくて、はい、残念ながら電話はできなかったけども、うん、連絡が取れてメッセージをいただいた方というのが3人いまして、その人たちのメッセージを今日は読み上げていきたいなと。なるほど。はい、思います。結構びっくりすると思う。うん、結構びっくりする人が、はい、はい、います。で、まず1人目、はい、1人目なんですけど、この方は実は電話できる予定だったんですけど、はい、もうちょっといろいろその時間の都合上といいますか、向こうのね、まあ、忙しい中というか、まあいろいろやってる時間の中で、ちょっと電話できる時間があまりにもないと、もう合わないんですよ、タイミングがね、タイミングが本当にどんだけ頑張っても、はい、でもうそれがもう本当に来月末になっちゃうとか、もう本当そんな感じで、下手したらこの企画終わってしまうので、そうなってしまうと。なので、じゃあ、まあ、あのメッセージだけでもいただければということで、先にメッセージだけをあの、まあ、いただきました。そうなんですよ、その方というのが、えりちゃんです。岩間えりちゃん、えりちゃんは最初電話してくれる予定だったんですよ、本当に。だけど本当に全然予定が合わなくて、で、あの、まあ、今から読んでいくんですけど、えりちゃんのメッセージを、まあ、聞いたら分かると思うんですけども、えりちゃん主婦なんですよ。でちょっとあんまりにもまあ忙しくてですね、はい、まあ、ということもあって時間がちょっと合わないということで、メッセージになりました。ありがたいですね。はい、で、まあ、今日は3人です。で残り2人も後でおいおい言っていくんですけど、まずはじゃあえりちゃんからのメッセージを読んでいきたいと思います。はい、はい、遅ればせながらゆうたくんの YouTube を拝見させていただきました。懐かしのメンバーの登場に一視聴者として楽しませていただきました。当時のことで記憶に残っているのは、収録中のことよりも広い楽屋のような場所でみんなと遊んだりお話ししたり、学校でいうところの休み時間に過ごした時間をよく覚えています。キイちゃんがいつも楽屋にあるピアノを弾いてたなとか、秋久くんはいつも難しそうな本を読んでたなとか、みんなでじゃんけんしたり鬼ごっこみたいな遊びすると住んでいる地域がバラバラだからルールが合わないとか、そんなことばかりで、ゆうたくんの話を聞いていると、 YouTube のね話を聞いていると、さんまさんとそんなやり取りがあったんだと驚きもあり、当時からきちんとお仕事として番組と向き合ってたんだなと感心しました。同じ年齢なのにね、笑い。また同窓会計画についてですが、私は今結婚して3人の娘を持つ母となり、下の子たちはまだ幼く、主人の転勤で地方に来ていることもあり、駆けつけることは現状難しいところです。もちろんいつの日かみんなに会えたら嬉しいです。ゆうたくん連絡してくれてありがとう。今後の活躍を楽しみにしています、エリという、メッセージでした。ということでね、エリちゃんはね、お子様が3人いるんですよ。で、あの見たんですけど、はい、むちゃむちゃエリちゃんでした。子供の顔がちっちゃい時のエリちゃんのまんまでした。もうそっくりでしたね。はい、ということでエリちゃんはね、あのアッパレの子、やっぱり僕ら多分一緒でしょうね、大体がね、記憶が、まあ、楽屋の記憶がちょっとあるとか、まあ、話してみないと分からないけど、多分、まあ、こんなことは覚えてたよとか若干覚えてるかなぐらいだと思うんですよ、まあ、僕と同い年なんでね、エリちゃんもね。だから言われれば、ああそれ覚えてるとかは断片的にあると思うんだけど、本人に思い出してって言われても思い出せないっていうのがね、これはもうみんなあるあるですね。はい、ということでエリちゃんから、わざわざメッセージいただきました。エリちゃんありがとう。ありがとうございました。これはもう今アッパレファンの方、見てる方は結構おやっと来たかって感じなんじゃないですか。エリちゃんの声もね、そうありましたもんね。まあでも、エリちゃんには出てほしかったなっていう人が多いと思うんだけどね。でエリちゃんはね、絶対出てほしいっていう人は多いと思うんだよね。やっぱりもちろん全員出てほしいんだろうけどね、やっぱりファンは。で次です。
次もすごいですよ、はい、マジでってなると思いますね、はい、小林かなちゃんです。おお、ちっちゃい方のかなちゃん。ああ、それはそうすごいでしょ。連絡取れたの、つながったの、つながったのよ、その前か。しかもこれ誰だと思う、つながったの、これあっぱれメンバーだったんです。実はでも後期ってことですよね。うん、割と後期の方ですよね、途中から入られたもんね。小林香菜ちゃんもう一番最後の子、ラスト1年しかない。そうですよね、もう一番最後に入った一人で入ってきた子で、もう一人1年なのよ。卒業までいた方のつながりってことか。そう、誰だと思う、直美さん。そう、ああ、やっぱり言えやと思ってそんなつながってたんだったら言えやってなって。直美さんつながりすごいですね。そう、つながってたのよ。へー、うん、で直美ちゃんがなんかいきなり連絡くれて、はい、もしあれだったらかなちゃんつながってるけど、どっちのって言ったら、いや小林かなちゃん。いや余計言ってよみたいなもっと早く教えてっつってということで、かなちゃんも、はい、直美ちゃん通じて、はい、つながりました。おー、でかなちゃんからも今メッセージをいただいております。ありがとうございます。のでぜひ、はい、読んでいきたいと思います。はい、はい、視聴者の皆様&ゆうたくんへご無沙汰してます、小林かなです。私は大学までは芸能活動していましたが、その後は引退し一般人として生活しています。仕事は広報やプロモーションの仕事をしています。現在は結婚して、今月3日に出産、今月っていうのは9月ですね、9月3日に出産したばかりで、慣れない育児をしながらなのでメッセージを送らせていただいてますと。最初はね、電話、かなちゃんも電話って言ってたんですけど、まだ子供が生まれたばっかりということで、まあ、なかなか会わなかったので、もう無理しないでいいんでメッセージくださいってことでメッセージしてもらいました。はい、当時の思い出といえば、私は小学校3年生で4年生までの1年間の出演でしたが、いろいろバラエティってこういうものなんだなぁと幼いながら勉強になりました。笑い、うまく答えられなかった時のさんまさんの目が怖くて当時は恐怖でした。笑い、オーディションではありのままの自分で臨んだ覚えがあり、そのありのままの素直さや笑顔をさんまさんはいいと言ってくれた記憶があります。あまり面白いことを言えなかったことは反省点ですが、てんてんてん、ゆうたくんとはあまり話した記憶がなく、笑い、すごく年の離れたクールなお兄さんに見えて、でもたまに声をかけてくれた時は優しかった記憶があります。リカちゃんとフジテレビのつゆきさんとお天気コーナーの原稿読みをさせていただいたことは、嬉しくてよく覚えてます。これアパレニュースデスクでやったやつだね、うん、あとは青森で内山くんとリカちゃんと、早朝の釣り、あれは寒くて眠くて嫌でした。あったね、そんなの。なんかあっぱれはスタッフさんがみんな優しく、後から入った落ち日に私を優しく迎えてくれた共演者の皆様にも感謝感謝でいっぱいです。ゆうたくんの TikTok は寝つけない、妊婦時代からの視聴者の一人としてよく見させてもらってました。 YouTube も見るね、これからも頑張ってください、応援してますということでした。うん、そう、かなちゃんはね、本当に最後の1年だから、うん、やっぱりこう俺らにこう完全になれる前に卒業しちゃった感じだよね。でもまあ、あの時の1年間ってさ、小学校3年生から4年生の1年間って結構でかいと思うんだよ、はい、俺らにとっての1年なんてもうほんと1週間ぐらいのさ、時が経つのは早いけど、子供の1年間ってやっぱ長いと思うんだよね。だからそこでなんかこれだけ覚えてるって、やっぱり逆にこう鮮明にぐっと短い期間だったからこそ覚えてることってやっぱあるんだなっていうのはね、読んでて思いましたね、うん、ほら市役所もさ2年しかいないのにさ、確かにすごい覚えてたじゃない。だからやっぱり幼い時のあのぐっと短い時間に何かをやる方が意外と覚えてるのかもしれないね。ちょうど出産されたばっか。そうなんですよ、9月の3日にね、しかもね、この連絡取れたのがね、生まれて2日後でした一番大変な時に一番大変な時に、うん、ね、しかもその生まれた当日に、昨日生まれたっていう連絡を直美ちゃんから、はい、生まれたんだけどみたいな、いやいやもうそれは今すぐはちょっとあれだよねって言って、ただ LINE をくれて、はい、かなちゃんの方からで、あ、もうありがとう、そんな忙しい時にもういつでも大丈夫なんで落ち着いたら連絡くださいということで、はい、まあ、LINE だけはやり取りしてたんですけど、はい、やっぱりなかなかね、まあ、まあ生まれたばっかりですからこれはもう大変だということで、ご無理せずにメッセージだけくださいということで、こんだけ、たくさんメッセージをくださいました。はい、ありがとうございました。かなちゃんもありがとう。いや本当にね、なんか いろいろエモい感じになってきたわ。メッセージの方が
エモいね。電話は電話でこう楽しく会話できちゃうけど、メッセージってなんかこうね、なんていうのかな、こう情景を、昔の過去と今こんな感じなんだろうなって情景を思い浮かべながら聞くから、ちょっとエモい気持ちになるよね。グッときますね、なんかね、はい、うん。じゃあ最後です、はい、最後のメンバーすごいっすよ。もう今まで出てない人したらもう限られてきますから。卒業生、卒業生ですね。虫くんです。おなんと虫くんと連絡取れました。あれ、これはこれ、あの一番最初に、はい、このアッパーレカクスタートした時に、はい、まだあれナンバー2か3ぐらいだったかな、はい、内山真嗣が、はいはいはい、虫くんのお母さんとつながってると。そうですね、いうのあったじゃないですか、一番最初のトピックでしたよね、はい、はい、これはいけるみたいな、はい、お母さんとつながってるなんていうのあったじゃないですか、はい、だけど内山真嗣何もしてないです。今回この虫とつながったのも直美ちゃんでした。あ、これも直美さんなんですか。はい、直美ちゃんが知っていて、はい、なんかね、そのあっぱれの卒業生たちのそのグループラインがあったんだって。へえ、うん、まあなぜか俺とか全然入ってないんだけど。そのあったらしくて、まあ連絡取れた人っていうのもあったんだろうけどね、はい、でそこに虫もつながってたみたいで。そうなんですよ、だから今回内山真嗣本当に何もしてないんです。あの野郎出てもねえし何にもしてないんですけど、これからです。でちなみに、はい、虫と連絡が取れた後、はい、このもう LINE がつながった後ですよ、内山真嗣から、はい、虫のお母さんからメッセージ来たよってあのメールが来て、しかもそれも虫のお母さんが、はい、俺のこの YouTube を見てくれてたらしくて、はいはい、あのわざわざ真嗣に、はい、あの浩二と連絡取れるよみたいな感じで向こうから送ってくださって。自分からじゃなかった、あいつからじゃない。何にもしてないんですよあいつ、めちゃめちゃいいんで、あの野郎本当に何にもしてないんですよ。で、まあ、わざわざ、はい、まあ、でもそこ、それと同じタイミングで偶然直美ちゃんがしてたんで僕は虫とつながったので、はい、そうそうそう、まあ、結局あの内山真嗣の手は全く借りず、はい、まあね、ということであの、はい、虫くんがなんとメッセージをくださいました。はい、結構ね、虫とはね、LINE で長々と、長々とかちょっとやり取りしたんですよ、うん、もうね、写真見てもね、誰かわからないです、うん、だって、あの時4年生とかだから ね、 そうですよね。でも小林かなちゃんは面影あんの、やっぱり、ああ、あのまんま綺麗になったなっていう、わかるんだけど、はいはい、虫に関しては、全くもうその辺ですれ違っても気づかないです。待ってみますよ、はい、めちゃくちゃイケメンです。むちゃくちゃイケメン。でもこれはさすがにちょっと写真で出せないんですけど、はい、しょうがない。ただ、まあ、今からちょっとコメントメッセージ来たんで読みますけど、はい、まあ、まあちょっと先に読みますね。じゃあ、はい、虫からのメッセージです。はい、はい、ゆうたくん並びに視聴者の皆様ご無沙汰しております、虫です。同窓会の計画が進んでいるというお話を伺いまして YouTube を拝見させていただきました。私は今建築業界で CG 制作の仕事をしておりまして慌ただしく過ごしております。私事ですが現在立て込んでおりましてメッセージのみでのご報告になりますことをご了承ください。当時のことを思い出して正直なところを言いますと物心が突き出したばかりで気がついたらテレビに出てた現状や虫としてのキャラクターのあり方に子供ながらに葛藤していたことはよく覚えてますがロケ以外の記憶があまり残っておりません。なので他の方もおっしゃっていたように私に需要があるのか疑問もありますがテレビの企画として成立した暁には前向きに検討させていただきたいと思います。ということでメッセージをいただきました。はい、ということで虫はもしこの企画がテレビまで進んだ場合は、はい、顔出しで、コメントなりテレビ出ることはあの検討しますよっていうことを言ってくれました。ありがとうございます。はい、ただまあ今ね本当に彼忙しいみたいでこの YouTube の電話の対応電話だったら最初いいよって言ってくださったんだけど、はい、電話だともうねもう12月ぐらいになっちゃうと今忙しすぎて全く時間がないと11月末とかになってしまう。そうするとまあこの企画多分終わってるのでということで、まあ、じゃあメッセージだけ先にいただければということでもらいました虫くんから。はい、はい、もう虫くんなんてね呼べない感じのあれなんですよ。もうイケメンだって虫も今いくつか36とかだと思うよ。36、7とかだと思う、5、6かだと思うから。でも超イケメンです。これ出たら絶対虫ファンめっちゃ増えると思います。はい、びっくりしたもん見て。でちょっとマネージャーにだけ見せよう。へぇ、めっちゃイケメンでしょ。イケメンだ。むちゃむちゃイケメンなんだ。頭良さそうですね。しかも、うん、まあ CG でグラフィックやってるぐらいだからいろいろ努力したんだろうな。でもなんかちょっとだけ面影ありますね。そうかな。なんかこう
うん、まあまあな、うん、でも俺すれ違っても絶対これ分かんない、分からない、うん、でも虫なんか俺一番こう面倒見てるというか、はい、人がバイオリンはね、はい、特に虫なんか俺になんかすごい懐いてたから、なんか本当に弟みたいにしてたからさ、うん、なんかこういうのまた虫がここまで成功というかね、まあ立派な大人になってると思うとなんかこれもグッとくるよね、うん、まあ、ということでね、今回は、エリちゃん、小林香菜ちゃん、虫から3人からメッセージをいただきました。あと、連絡が取れてない、連絡取れてないというかコンタクトを取ってない人ね、長竹かな子ちゃんね、あと美咲ちゃん、はい、須田美咲ちゃんと、ジャングル、はい、リカちゃん、はい、キーちゃん、はい、と、前田愛ちゃんね、うん、でも愛ちゃんに関しては、まあ、ちょっともう素性が分かってるというか全然分かってるので無理くりコンタクト取ろうと思えば全然取れるんですけど、うん、愛ちゃんに関してはまあね、リエンの妻ということもあり、うん、あんまりこちらからそういうことは強制できない、いろいろ立場上もあるので、もし番組になった暁にはフジテレビの方からお願いしてもらうのがベストかなということで、まあ、愛ちゃんには連絡を取らないように今、してます、はいはい、で、まあだから愛ちゃんを抜いた、5人かな、で、まあそのうちの3人ね、はい、キーちゃん、ジャングル、リカちゃんだけはもう全くでしたね、はい、もう全然無理でした、頑張って、仕方ない、まあ仕方ないですね。で、かなちゃんとみさきちゃんに関しては、まあもうちょっとこっちからなかなか行けない状態になってるだけであって、うん、まあでも元気でいてくれればそれでいいですし、かなちゃんに関してはね、しゃべくりに出たっていうこともあって、はい、皆さんは雰囲気はもう分かってると思うからね、まだまあ俺らと絡んでる姿を見たいっていう気持ちもあるんだろうけども、まあかなちゃんもテレビになった暁には出てもらえるのかなっていうふうには、うん、感じてますので、はいはい、まあ、この企画じゃなくてもいいかなと、僕の YouTube じゃなくてもいいかなとは、まあ、正直思ってます、はいはい、もうね、でもね、もう限界っす。美咲ちゃんはいろいろ情報があったんですけど、本当にちゃんとご本人かどうかの確証がなくて、ちょっとこちらが攻めづらいっていう、まあ、攻めるっていう言い方もあれだけど、づらいっていうのもあって、なかなか、まあ、これを見てもらって向こうからじゃないと厳しいかなっていう感覚になっちゃいましたね、はい、ということで、まあ、本当にこの先ほどもね、冒頭も言いましたけど、このあっぱれ企画、もう本当に終盤に差し掛かっておりまして、次回はですね、いよいよある方に会いに行きます。おもう本当にもうこのあっぱれ同窓会企画、まあ、皆様が見てる段階では3ヶ月ぐらいやってんのかな、うん、僕らが指導してからもう約5ヶ月、指導してますけども、まあ、皆様が見始めてから3ヶ月ぐらい指導してね、まあ、なっていると思うんですけど、まあ本当にいろいろ僕ら頑張って仕事の合間を縫って、まあ、編集も含めて動いたりしてながら頑張ってここまでたどり着いたなと、自分でも本当にねちょっと感無量なところありますけど、まあね、残りそのまだ5人の方に早く連絡取れとか、あ、誰々何してますよとか言ったらいいんじゃないとか、なんかね、ひどい人っていうかね、情報によってはね、この人の親同士がつながってるかもしれないから行けばとかね、無理だろそんなのみたいな、そんなご迷惑おかけできないっていうのみたいなところのね、やってくれやってくれっていうね、皆様の熱意はねすごい伝わるんですけど、もう僕らもやっぱ本当にね、これ以上にちょっと限界がとりあえず来たなと、でもまあやれるとこまで、やれたかなと、全力以上は出し切ってつなげることができたかなと。で、まあこれが全てじゃなくて、やっぱりもう当初の目的ですよね、この企画をちゃんとテレビで同窓会にしてさんまさんに出てもらって、さんまさんのね、そのあっぱれさんま大先生同窓会企画としてテレビでやるってことが、まあ最終目標なので、まあそこの段階に今いよいよ入ってきたなというところです。ということで、来週はある人に、ある太ってる人と、会いに行く、約束をしてますので、ぜひ皆さん、あ、虫が入った、おい、虫からコメント来たら虫が入ったぞ、いてちょっと待って、攻撃されてますね、はい、すいません、いって、マジでいって、虫が入ってきました、虫のコメント読んだら虫が入ってどこまで行ったっけ話、あ、そうそう、ということで、ある太ってる人と、一緒に、そこに行きたいと思いますので、ぜひ皆様楽しみにしていてください。あっぱれ企画、ついに、最終章に入ります。それでは来週をお楽しみに。あれこれよっ
え、どこ行ったらいいの？その、だから三宅さんのところに。三宅さんのところ？うん。あとさ、ゆうとさ、俺あれだけは、マジちょっと間違えたってこと、俺言いたいことがあって。おうおうおう。なんか、豊島園で青のりかけて、どうのこうのって言ったじゃん。はい。じゃあ、あれ、俺、違うの、俺嫌いだなって言ってないんだよ。今日も見てくれてありがとうございました。チャンネル登録、高評価、お願いします。コメントも書いてね。友達にも教えてあげてね。いつもあなたに幸せが訪れますように。あれこれ言った。あれこれ言った。その中でこんだけ SNS が発達しててさ、これ SNS がなかったの。